こんにちは、達也です。今日はなぜアトリウムオモは完全個室予約制なのかについてご説明します。ここでは一人の時間を大切にしています。周りを気にすることなく自分だけの空間で過ごせる場所、誰かに気を使うこともなくただ自分だけのための時間です。完全予約制なのでお待たせすることもなくせかされることもありません。その時間はその方一人のために用意しています。だからこそ一人一人にしっかり向き合える。その日の状態に合わせて施術もでき、施術の質も落とさない、誰にも邪魔されない